こんにちは、こんばんは。ココアートチャンネルへようこそ。動画をご覧いただきありがとうございます。前回はエイジングとか容姿とかありのままの自分って何なのかっていうお話をしたと思うんですけれども、その流れでちょっと話したくなったことがあったので、そのまま動画を撮影しています。タイトルとかサムネイルでは衝撃的だったと思うんですけれども、美容整形の選び方ということを動画にしてみようと思ったんです。私自身容姿が変わっていくときに、自分の容姿が本当に受け入れられなかったんですね。骨格ですよね。エラの部分とか、なんか全部がなんか女性に見えないんじゃないかな、なんかすごい男性的だなって本当になんか悩んだことがあって、自分を受け入れられなかったんですね。それこそ本当に自分の容姿が全然嫌いで受け入れられなくて、アンチアンチって言ってた時期なんですけれども、まあそれがあるから今は年齢にも性別にもアンチってつけたくないなって、寄り添うウィズってつけたいなって思ってるんですけれども、そこで整形外科の選び方っていう話をしたいと思うんですけれども、その前に私が整形外科に行った経緯みたいなものをちょっとお話ししたいと思います。そこで本当に自分の容姿に悩んで相談したのが母だったんですね。母に、私本当にこのエラが嫌だって、本当に骨格が男っぽいから嫌だから整形したいって本当に悩んで母に相談した時に、母はすぐにいいよって、そこで初めて行った美容整形でまずここを削りたいですっていうふうな話をした時に、その美容外科の先生が本当にいろんな話を聞いてくれて、一つ言ったことは、あなたここを削ったら今度肩幅が目立ちますよって言ったんです。ちょっと今お話ししてて、あなたは今すごい自分の容姿に悩んでて、ここをやったら次ここをやりたい、ここをやったら次ここをやりたいとか、次から次に整形依存症になっていく可能性があるから、おすすめできないって言われたんですね。今思ったらありがたかったなと思うんですけれど、今でももう全然これもチャームポイントかなと思ってるぐらい、この顔の大きさも私の個性だなと思ってるんですけれども、その頃はもう本当にこのエラとか顔の大きさとかもう全部が許せない、なんか嫌だなと思ってたんですよ。本当に自分で自分を受け入れれなくてアンチアンチって言ってたんですけれども、それで私本当に整形を思いとどまって今に至るんですけれども、整形自体に関して私は全然否定派じゃないんですけれども、私はやらなくてよかったなって思うんですね。その後看護師さんが、もっとメイクを研究してみたらどうですかって、メイクとか服装で顔っていくらでも違って見えるんですよっていうふうな話もいただいて、ああそうしようって、なんかちょっと目が覚めたような思いだったんですけれども、そこで美容整形っていうのは全額自己負担で手術をするっていうことになるので、本当に今いろんなトラブルがありますよね。中でも整形に失敗したとか、お金を騙し取られたとか、いろんな話があると思うんですけれども、っていうのも私はその先生に、うちがダメだったから他に行こうかなと思った時に、こうやって選んだらいいよっていう選び方を教えてもらったんですね。それは美容外科のホームページに値段がありますよね。例えば二重だったらこれ、何々だったらこれ、シワ取りだったらこれみたいなのがあると思うんですけれども、きちんと値段を明確にしているところに行った方がいいよって、良心的なとこほどちょっと高いかなと思ってもきちんとした値段を書いてるんですね。ちょっと悪徳になると安い値段を書いて、とりあえず来てもらって、どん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 高いものに言葉巧みに進めるみたいなところがあるって聞いて、本当にこんなことあるんだって私も思ってたら、その後整形ではなくて顔とか体の脱毛したくて美容外科を回ったことがあって、本当だなと思ったことがあるんですよ。すごいもう飛び抜けて他より安い値段があって行ったんですね。そしたらいろいろ書かされて、別室に呼ばれて、コンコンとローン組みませんかみたいな、これだったらもっと綺麗になりますよ、このコースの方がいいと思いますよ、これをプラスされたらいいと思いますよ、もったいないですよ、今ならこの価格ですよ、今返事してください、今ローンにサインしてくださいみたいな感じで、何人かですごい詰められたことがあるんですね。いや私は今日は脱毛のためだけで来たので結構ですって、そしたらすごい不愛想になっちゃって気分悪く帰ったことがあるんですけれども、そこで私脱毛もしなかったんですけれども、もしこれを見られてて何かで整形外科を悩んでたりとか、美容整形だけじゃなくてもアンチエイジングで通うことってあるじゃないですか、そういう時はちょっと高くてもきちんと値段を出してるところ、そういうところに行った方がいいと思います。すごい安い値段を出してカラってついたら要注意かなっていうふうに思うんですね。今日のこの私の意見も絶対ではないと思います。 100% なんて思ってません。私が経験してこうだなと思ったことを動画にしました。
私の周りには美容整形でちょっと目を整形して自分を愛することができるようになって輝く人生を歩いてる人もいれば、本当にセクシャリティに悩んだ末整形に走ってどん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 整形がなっちゃって自分の容姿がちょっとおかしくなってることにも気づかずにどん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 整形を重ねてる人もいるんですね。ちょっとおかしいからもうやめた方がいいよっていくら言って もう本当に整形依存になった子は聞かないので、私自身も美容整形に行ったものとして、そして周りにそういう人間がいるものとしてこういう動画を作っておこうかなって思ったんですね。本当に美容整形っていうのはお金だけじゃなくて本当に一生メンテナンスが必要かもしれないし、いろんなことで考えないといけないと思います。一時の思いだけでやってしまったら本当に後取り返しがつかなくなることもあるので、じっくりしっかり考えていろんな人と相談していろんな意見をもらってからやったらいいと思います。良心的なお医者様で出会うのが一番かなっていうふうに思うんですね。もしかしたら自分が欠点と思ってたことはチャームポイントで、整形なんて全然必要ないって思うこともあると思うんですね。だから一時の思いですぐに美容整形に走るんじゃなくて、じっくり考えてやったらいいと思います。それはもちろん性別適合手術のことに関してもそうです。自分らしくあって自分を愛せることが一番じゃないかなって思います。今日は私が初めて美容整形外科に行った時のお話と、それに伴って美容外科の選び方を私なりにちょっとお話ししてみました。ちょっと取り留めのない動画になったかもしれませんけれども、最後までご覧いただきありがとうございました。それではまた。よろしければチャンネル登録お願いします。画面の赤いプロフィール画像は今ご覧いただいているココハートチャンネル、上の赤いすぎはメインチャンネルです。メインチャンネルもちょっと元気がないので、ぜひぜひチャンネル登録お願いします。それではまた次の動画でお会いします。ありがとうございました。